皆様、こんにちは。これはインド側からクラッパーアイゼックです。これから Linux の Find コマンドについて説明させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。Find コマンドは英語で Find というんですが、日本語で言うと検索という意味になりますね。システム上で作成されたファイルはどこにあるかわからない時もあると思いますが、この Find コマンドでそのファイルの場所、ファイルやダイレクトリがどこにあるか検索してくれるコマンドです。とても役に立つコマンドなんですね、これは。この次は Find コマンドの書式についてですが、Find コマンド、Find と検索先とオプションとファイル名を指定して、このコマンドを実行するんです。あと、この Find コマンドは実行するときは様々な条件で検索することができます。例えば、対象ファイルの種類とか、あと、フォルダだけに検索することもできますし、あと、空きファイルを検索することもできますし、あと、パーミッションで、ファイルのパーミッションで、システムで作成されたファイルやダイレクトリにパーミッションがありますね。読み取りパーミッションと書き込みパーミッションと実行パーミッション。このパーミッションを、パーミッションでファイルを探すこともできます。あと、ファイルサイズで、サイズとは容量ですね。ファイル容量を指定して、そのサイズをもとに検索することもできます。あと、ユーザー名で検索することもできますし、あと、エグゼキュータブルファイルで EXEC で、この EXEC は検索結果に対してコマンドを実行するんですが、これは本当はこの EXEC の書き方についてですが、この EXEC の前半には Find コマンドでファイルや何か検索して、この後半にはそのファイルでファイルを使って何をするかを指定することになります。例えば、こちら、Find コマンドでファイルのパーミッションが644があるファイルを検索して、後半にこのコマンドのパーミッションを変更するんですね。666に、66とは、read write と read write グループにも read write、その他のユーザーにも read write パーミッションに変更する。あと、家タイムは、指定した日にアクセスしたファイルを検索してくれる。あと、ヤムタイムもありますけど、ヤムタイムとは、モディファイルタイムで、ファイルを何か編集したりとか、このファイルで更新された日をもとに検索してくれるんです。この日数は今日は0で、昨日の場合は1で指定されます。これは書き方ですが、これから実行例を実際にやってみましょう。まず最初に私使っている
システムのバージョンについてですが、私は Red Hat Linux サーバー 7.0 バージョン、マイポバージョンを使っています。次は、この find コマンド、ls コマンドで、この current directory にあるファイルをチェックします。こちらテキストサンプルファイルというテキストファイルありますね。まずは find コマンドでオプションタイプ。タイプとは種類ですね。種類にもオプションがありますけど、F の場合はファイルで、D の場合はダイレクトリ、フォルダになります。あと、ハイフンネームはファイル名ですね。これからこのファイル名とファイルの種類を指定して、find コマンドで、このテストファイル、何かテキストファイルを検索するを実際にやってみましょう。では、find コマンドで、この書式についてですが、find の後は検索先ですね。次はオプションで、次はファイル名。ですから、find の後は検索先はルートで、オプションはハイフンタイプはファイルで、これはファイルですね。ダイレクトリを検索したい場合は D をD が指定されます。あとは、ハイプのネームは sample file.txt ファイル。これを実行します。実行したら、サンプルファイル2つありますね。ルートにで、他のはホームユーザーにのホームダイレクトリにもサンプルファイル、テキストファイルがあります。次は、このアステリスクを使って、このアステリスクで、ファイル、テキストファイル、このフォルダにあるすべてのテキストファイルを、例えばタイプは F ファイルで、ネームはアステリスク .txt ファイルで、このテキストファイルすべてが表示されます。このテキストファイルが、すべてのテキストファイルが検索してくれる。あとは MT-MT では空きのという空きのものという意味ですね。デリットは、デリットは削除してくれる。例えば、find コマンドで、この dot とは、ピリワードとは、current directory で、タイプはファイルで、-empty 空きのファイルをデリットしてくれる。これは実際にやってみましょう。find コマンドで、このサンプルファイル .txt ファイルは empty ファイルかどうか cat コマンドで確認しましょう。これは空きファイルじゃないですね。ですから、ファイル01という空きのファイルをファイル01という空きのファイルが作成されました。確認しましたね。では、find コマンドで ピリワードとは current フォルダですね。current フォルダであるルート、スラッシュルートフォルダですね。例えば pwd で確認したら、これですね。find dot hyphen タイプは種類はファイルで、
これは empty であること。これ条件で探したいですから empty で hyphen delete。これ実行したら、実行して、これからこれ削除されたかどうか確認します。はい。ファイル01はないですね。これ、find コマンドで empty ファイルを、タイプはファイルですね。ファイルや、empty ファイル、空きのファイルを検索して、これが削除されましたから、ファイル01はありません。次はパーミッションで探してくるんですね。例えば、find /home パーミッションで、/home ダイレクトリで探してくれる。このダイレクトリが指定されていますということですね。ハイフンタイプは種類はファイルで、ハイフンパーミッション TRM パームは700。今度はファイルじゃなくてダイレクトリを検索してみましょう。パーミッションは700で探してくれるんですね。find コマンドでスラッシュホームダイレクトリにあるダイレクトリが700、700パーミッションがあるダイレクトリを探してくれました。次はサイズですね。容量を指定して検索するですね。これは。ファイルの容量は、バイト、単位がバイトなら、小文字の C と、キロバイトのは K と指定される。あと、GB はキャピタル G、大文字 G で指定される。例えば、find /home directory のタイプ、ファイルで、なんですこれ、サイズが、我々は今探しているのは、テキストファイルを対象に、この find コマンド実行していますから、テキストファイルは、3KB、4KB しかないですね。ですから、マイナスとプラスも使いますね。プラスとは、こちらに指定された数値の以上にあるファイル。この場合は C はバイトですから、2バイト下にある、2バイト下にあるサイズがあるファイルを検索してくれる。例えば、3バイト、このファイルがあります。次はユーザー名。ユーザー名で検索することもできますし、ユーザー名で、例えば、find コマンドで、-home で、-タイプはファイルで、-ユーザーは、ちょっとこのシステムのユーザーを一度 cat コマンドで確認しますと、パスワードファイルになりますね。テストユーザーと Java ユーザーがあるんですね。find コマンド、home と タイプファイルで、ユーザーは Java ユーザー。Java ユーザー。一度実行します。ユーザーは Java ユーザーで指定して、これを実行したら、Java ユーザーで作成されたファイルが表示されました。次に exec コマンド。exec は execute コマンドですね。検索結果に対してコマンドが実行されます。
それ後半にある EXEC 後半、前半にあるカマンド、カマンドの結果を、この結果を、この EXEC 後半に指定されたカマンドで実行されることになります。例えば、find カマンドで、ホームダイレクトリにあるタイプはファイルで、-exec-empty。すみません。まず、empty ファイルを作りましょう。空きのファイルを、こちら、touch ファイル 009.txt という空きのファイルが作成されました。確認します。ファイル 009.txt ファイル。この空きのファイルを今 exec カマンド使って削除します。タイプはファイルで -empty ファイルを -exec -rf cannot remove -empty ファイルでこの画面クリアにしてもう一度 find カマンドでこのタイプがファイルでネームがファイル 009.txt ファイルを exec カマンドで削除する。そうですね。カマンドが実行されました。では、そのファイルが削除されたかどうか確認します。テキストファイル 009.txt ファイルが削除されましたね。次は A タイム。A タイムと YAM タイム。A タイムとは指定した日にアクセスしたファイルやダイレクトリを検索してくれる。YAM タイムは更新したその指定した日に更新されたファイルやダイレクトリを検索してくれる。こちらは日数は今日は0で昨日は1になります。例えば find コマンドでルートホームダイレクトリにタイプは種類はファイルで -a タイムは0。0を指定されましたから、今日作成されたファイルか、今日扱ったファイルを検索してくれる。このぐらいありますね。では、YAM タイム。では、YAM タイムのを実行してみましょう。find home name は sample file.txt でタイプは F で-m タイムは0。0ですから今日更新されたファイルスラッシュホームダイレクトリにあるファイル、今日更新されたファイルを検索してくれる。はい。これですね。今日更新したファイルが表示されました。はい。
ころで今日のこのビデオを終わりにします。ありがとうございました。